どうも中井です。今日は α7S3 についてお話ししていきたいと思います。このチャンネルでは Vlog や機材のレビューなど写真や映像制作に関連する内容についてアップしていきたいと思います。ひんとくん、それ以外には普段エクソリウムというクリエイティブユニットで、りんとくんダメです。それ以外に普段エクソリウムというクリエイティブユニットでメディアアートなどを制作活動していることもあり、テック界隈のガジェットやツールなどの紹介もしていきたいと思います。また今年息子が生まれましたので、育児関連の動画もアップしていきたいと考えています。それでは今日の本題に入っていきましょう。というわけで今日はソニーの α7S3 についてお話ししていきます。購入に至った理由と実際に使ってみていいところ、いまいちなところについてお話ししていきたいと思います。まず簡単にスペックについておさらいしますと、フルサイズのセンサーを積んでいて、画素数は約1210万画素、 ISO は常用で80から102400で、 422 の 10bit 収録が可能となっています。で、売りである 4K120fps が使えるものとなっております。あとはバリアングルモニターになっていることと、 S ログ撮影した時に15プラスストップのダイナミックレンジを持っています。で、重量は本体のみで 614g、 バッテリーとメモリーカードを入れて約 699g となっています。それでは僕はこれを購入するに至った理由をご紹介していきたいと思います。このカメラを買うまでは同じくソニーの α6500 というカメラを使っていました。 APS-C サイズのセンサーを積んでいるカメラです。このカメラを使って写真もなんですけども、動画もたくさん撮ってきました。で、ずっとは物足りなさを少しずつ感じてきていて、感度の低さ、やっぱり暗いところでかなりノイズが出てしまったりだとか、フルサイズのようなボケ感が得られないだとか、その辺でフルサイズにステップアップしたかったというところがありました。で、決め手としてはやはり動画性能で決めました。422の 10bit 収録ができるので、カラーグレーディングでかなり自由度が高く、これまでよりもいじれるんじゃないかというところに期待してたのと、 4K の 120fps ですね。あとはフルサイズ機種に来ないとなかなかついてないのがデュアルスロットですね。万が一データが消えてしまった時にかなり辛いことになるので、 SD カード2枚させる構成っていうのは欲しかったです。それでは実際に使ってみて良かったところのトップ10を紹介したいと思います。第10位はバリアングル機能です。こちら、他社製品では前からあったような機能ですけれども、ついにこのフルサイズの α7S3 にもやってきました。僕は自撮りをする機会があんまりないのでトップ10というところになるんですけども、やはりバリアングル機能は非常に便利です。あるとないのとではもう全然違いますね。第9位はアクティブ手ブレ補正です。α7S3 では2段階の手ブレ補正が使えるんですけども、最も手ブレ補正の強いアクティブの方にすると画角が 10% ぐらいクロップされる代わりに数段手ブレが軽減されます。で、この手ブレ補正が結構効くので、かなり気をつけて撮影すると、シチュエーションによってはジンバルがいらないような場面も結構ありました。これは本当に意外と効く。第8位は EVF が綺麗なところです。僕はずっとミラーレスから来ているので、ファインダーに対して、そこまでの思い入れみたいなものはないんですけども、全く問題なく使えてめちゃくちゃ綺麗です。ここまでファインダーが綺麗だと、モニターを見ずにファインダーを覗きたくなるっていうようなシーンも結構使っていてあります。第7位はソフトウェアなんですけども、新 UI ユーザーインターフェースです。この α7S3 からこれまでのメニュー機能が一新されて、もうめちゃくちゃ使いやすくなりました。もうこれまではあんまり使いやすくはなかったんですけど、この新しいメニュー構造になってかなり使えるようになりました。大項目と、その中の詳細のメニューみたいなものが見ながら操作ができるっていうところになってまして、これがかなりいいです。あとはボタンの割り当て、これがかなりカスタマイズできるので、カスタムボタン以外にもこのフォーカスボタンだとか、ダイヤルボタンだとか、いろんなところに自分の好きな機能を割り当てることができます。で、写真と動画のモードでも別々の設定をすることができるので、写真には欲しいけど動画にはいらないとか、動画には欲しいけど写真にはいらないといった、機能の割り当てっていうのをできるので、撮影時の操作変更かなりスムーズになります。これめちゃくちゃ使い込んでいくほどに便利になってくる機能だと思います。で、第6位はバッテリーです。これまで使っていたのが、ソニーの α6500 ということもあって、バッテリーの容量はかなり小さかったんですけども、この α7S3 になって大容量のバッテリーになりまして、かなり持つようになりました。スペアが1つあれば1日撮影は乗り切れるんじゃないかなと思います。大体はそれがバッテリー持ちが良くなって助かってます。第5位は写真撮影がめちゃくちゃいいことです。
この機種を選ぶのは、だいたい動画を目的にした人が買うことがあって、画素数をその代わり犠牲にしているっていうところがやはり気になるところだと思うんですけども、すごく大判に引き伸ばしてプリントをするだとか商業写真を撮られている方っていうと、もちろん画素数はどこまで行っても1210万画素ぐらいしかないので物足りないところはあるんですけども、普通に自分たちで写真を撮って作品の写真にしたりだとかウェブにアップしたりだとか SNS にアップするような範囲ではもう全く問題ないレベルです。加えていろいろな方がレビューされていると思うんですけれども、 Adobe の Photoshop、Lightroom にスーパー解像度という機能が最近追加されました。これによって解像度を2倍など上げられるので、本当に解像度が必要な場面ではそのスーパー解像度を使ってアップサンプリングしてあげたものを使えば、倍の解像度にはなると思うので、それで対応していけるかなと思います。ただやっぱり画素数は少ないので、ちゃんと撮影時に構図をある程度決め切って撮らないと、後でクロップしたりだとか変形させていく余白は少ないので、そこは気をつけるところかなと思います。それによってむしろ撮影するときにいつもよりもさらにちゃんと撮るというか集中できるっていうようないい側面もあるかなとは思ってます。あと地味にありがたいというかいい効果だったのが、Lightroom、モバイル版も使ってるんですけども、クラウドの容量が、画素数が少ないので消費容量が少し抑えられるというところが、せこいところというか地味なところですけど意外にありがたいところです。第4位はオートフォーカスの速さです。オートフォーカスめちゃくちゃ速いですね。α6500 を買った時もオートフォーカスは十分早いなと思ってたんですけれども、 α7-3 と α6400 このあたりでオートフォーカスの速度がめちゃくちゃ上がってたのをすごい、ヨドバシカメラとか行って触ったりとかしててもすごい感じてて、そこからもうさらに速くなったオートフォーカスでもうバチバチに決まるっていうところは使っててかなり気持ちがいいところです。第3位は高感度性能の高さです。購入理由のところにも挙げていたので当然なんですけれども、ここまで ISO を高くして ISO を高くして使うんだっていうところに、正直最初の時は驚きました。12800とかにしても全然耐えるし、これすごいなと。でやっぱり α6500 を使ってた頃はどうしても ISO をそんなに上げられないので、 ISO を上げすぎないようにマニュアルでかなり固定してシャッタースピードなどを工夫しながら撮ってたんですけれども、このカメラになってからは絞り優先モードを使う頻度が増えたりだとか、マニュアルでも ISO のオートを使う機会がかなり増えました。もちろんオートの ISO のレンジっていうのも自分で設定できるんですけども、周りが暗くなってきた時に勝手にどんどんオートで ISO 値を上げられても全く破綻しない画像が撮れるので、これはかなり写真でも動画でもすごいところです。ちなみに動画撮影だとオートにしてても撮影してる時にリアルタイムで今 ISO が何ぼかっていうのが画面に出るようになってるんで、これは地味にありがたいところです。第2位は 4K120fps です。こちらも購入理由に挙げた通りの良かったところというか期待通りのものでした。やっぱり 4K で 120fps 撮れるのはかなり楽しいですね。撮っててもやっぱりこのサイズで 4K の 120fps が撮れるっていうのはもうめちゃくちゃ感動です。スローモーションの絵もめちゃくちゃ綺麗だし、あとはやっぱりスローモーションが使えると使えないとでは編集の時のやっぱり自由度も変わってくるし、でこのシーンはもともとスローモーションに使う予定じゃなかったけどちょっとスローモーションにしてみようだとか、ジンバルがなくて手持ちの時にスローモーションだったらスムーズな映像が撮れるなっていう時にスローモーションを活用したりだとか、かなりいいです。なのでスローモーション使う気がないような局面でも、もう基本動画撮影するときは 4K の 120fps に動画の設定を固定してしまってデータ容量はかなり大きくなってしまうんですけども撮ってます。第1位はカラーグレーディングの感動です。これも購入理由に書いていた高通通10ビット収録ができるというところなんですけれども、これまで α7S3 を買うまで6500でもやっぱりカラーグレーディングっていうのをやってみたくて S ログ撮影っていうのをずっとしてたんですけれども、やっぱり撮影時にちゃんと追い込んでいないと編集できる白が少なすぎて、暗部とかノイズがすごく出てきて、ちょっとこれ以上は色とか明るさっていうのを変えられないなっていう場面がすごく多かったんですけれども、本当にこの高通通10ビットで収録するようになってからは、あれ今結構変えたのに絵が破綻してないなっていうのが実際に編集しててもすごく感じます。もちろんブラックマジックポケットとかもっとビット数の高いものに撮れば、もっともっと追い込めるようなカラーグレーディングができるんですけども、僕はこの10ビットでかなり満足今はしています。以上が実際に使ってみて良かったところのトップ10でした。ただここまですごくいいことを言っていたんですけれども、やっぱり実際に使ってみてイマイチだなっていうところももちろんあります。いくつかあるんですけれども、まず最初は高い価格が高いです。
40万以上するのでやっぱりなかなか手が出ないですね。僕もその昔 α7S2 とか初代出てた時に、ずっと APS-C 機を使ってて、いやこんなの使ってみたいなってずっと思ってたんですけど、やっぱり手が出ない価格でした。でも、今になって思えば、借金してでも買えってやっぱり思うんですけど、やっぱり高いっていうところが、手が出にくいってところが、これは仕方ないんですけどね、このサイズでこの性能全くもって納得の価格なんですけど、シンプルに高いです。あとはずっと APS-C 機を使ってきたこともあって、単純に軽いとは言ってもやっぱり重たく感じます、すごく最初は。でも今3ヶ月ぐらい使ってもう完全に慣れましたね。やっぱりボディもレンズも重くなっちゃうんですけど、もう今となってはもう慣れてますし、久しぶりに6500を、ちなみに今α7S3 のレビューをする、こうやって持つために6500で撮影してるんですけども、6500とか持つと、うわちっちゃいってなります。それぐらい、いまいちで重いって言ったんですけど、これはすぐになれます。であとはオートフォーカスがすごく早いっていう話をしたんですけれども、やっぱり純正じゃないレンズ、僕もシグマのレンズをすごくよく使ってますけど、たまにオートフォーカスが、本当にたまにですけど、迷うことがあります。でただこれはちょっと周りへの配慮みたいなところもあって、 AF のオートフォーカスの補助光を僕基本的にオフにしてるんですけど、それもあるとは思うんですけども、本当にたまにフォーカスが迷う時が、行って戻ってくるっていう、フォーカスが迷う時があります。この辺はファームウェアのアップデートとか、その辺で直ったらいいなと思ってます。あとはこのカメラで、すごくクオリティの高い、4K120fps 4:2:2 の10ビットみたいなものが撮れるんですけども、それだけの高データ容量をスピーディーにリアルタイミング記録するためには、すごく速いメディアが必要です。このカメラの機能をフルで使おうと思うと、 CF エクスプレスの Type A という新しい規格のメモリーカードを使う必要があります。ただこのカードがめちゃくちゃ高いです。容量も大してないのに5万とかするようなレベルなので、ここはかなり辛いところです。ただその CF エクスプレスのカードを使わなくても、 SD カードの V90 とか高い規格のSD カードを使うと、それでもほとんどの機能を使えるようになるので、僕はそっちの SD カードを使ってるんですけども、実際僕が使ってるのが V90 に対応したプログレードのコバルトっていうラインの 256GB の SD カードなんですけども、1枚3万円ぐらいします。でこれをデュアルスロットで入れないといけないので、結構アクセサリーというか、いろいろなところに買った後もお金がかかるなというのが、正直なところです。ただバッテリーの容量がすごく大きくなって助かってるって話をしたんですけども、専用の充電器は本体についてきます。買った時についてくるんですけども、でもそうじゃなくて、やっぱり本体にバッテリーを入れたまま Type-C のケーブルをつけて、カメラ側で充電させてやるって普段やっぱりやると思うんですけども、その時の充電速度があんまり速くないんで、昔の使ってたカメラの感覚で言うと、あれまだ充電終わってないのっていうぐらいちょっと遅いんで、やっぱり急いでいる時は専用の充電器にバッテリーを取り外してつけるっていうのが必要になってきます。で次はバリアングルですね。いいところの方でも言ったんですけども、逆にこれも悪いなっていう場面もあって、というのが、自撮りなどするときはすごく便利なんですけども、普段自分がこう主体になって撮影してるときっていうのは、こうだったりこうだったり撮影する機会があると思うんですけども、これまでの使っていた α6500 とかで言うと、普通のカメラが後ろのモニターがこうチルトするっていうような機構になってます。なのでローアングルで撮るときはモニターをクッと縦にするだけ、上のときは下にするだけでいけるんですけども、バリアングルの場合は一回開いて、でそれで回すっていう作業になるので、ちょっと使いにくいです。あとは僕のように APS-C のカメラからステップアップでこのカメラに移ってきた人に注意なのが、APS-C のレンズは動画では使えないです。で正確には使えないわけではないんですけれども、画素数の関係上 APS-C 用のレンズを使うと周りが蹴られてしまうので、 4K は撮れずにフル HD のみで撮ることになります。これはもちろん分かってた上で買ったので、特に問題ないんですけれども、資産をそのまま使いたいっていう人にはあらかじめ知っておいたり確保しておいた方がいいところだと思います。はい、今回はソニーの α7S3 について4月に買って2、3ヶ月使ってみて、実際に使ってみた感想、良かったところ、いまいちのところについてお話ししましたが、いかがでしたでしょうか。今後はですね、少し SD カードのお話とかもしましたけれども、アクセサリー関連の話だったりとか、このフルサイズ今つけているレンズ、最近5月ぐらいに出たシグマの 35mmF1.4 のアートレンズも購入しているので、そちらなどのレビューとかしていきたいと思います。今後やりたいこと
こととしてはやっぱりこの超高感度性能を生かしたような動画作品みたいなものも撮ってみたいなと思ってます。先日、出かけた帰り道にたまたま京都の高瀬川を歩いてると、ホタルが飛んでいたので、その時三脚を立ててホタルを撮影してみたんですけども、これも別の動画にしてるんですけども、ホタルの撮影って基本写真で撮ったりだとかすると思うんですけど、動画で撮ったらどうなるのかなと思ってこの高感度性能を生かしたものとして1個撮ってみたものがあります。あとは星系動画も撮ってみたいです。星空って僕はあまり今まで撮ったことないんですけども、これも基本写真だと思うんですけど、それを動画で撮ったら面白いんじゃないのかなとかっていうのも考えてます。はい、今回の動画は以上となります。ここまでご視聴いただきありがとうございました。僕は今いろいろな SNS のアカウントも持ってますので、ぜひそちらもフォローしていただいたりだとか、この番組が面白いと思っていただけましたら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。また次の動画をお楽しみください。ありがとうございました。自分が主体となって喋る今1本目の動画の収録なんで、かなり緊張しました。緊張感がちょっと顔に出ちゃってるかもしれないんですけど、そこ含めて生温かく見守ってください。ありがとうございます。